どうも、やさげです。ゆうじです。ゆうじです。よしとみです。マネージャーです。はしょってきた。おい、だいぶはしょってきた。おい、はしょりましたね。おー、誰のやねん。いや、素晴らしいでございますけども、はい、こちら小部屋なんですが、チームカジサックのエシリトリバトル。メインでもやりましたけども、やりましたよ。ちょっとこれチーム開催でもやろうよって思いまして、もうタッグは決めました。はい、前さ、小部屋でニョッキッキやったじゃない。やりましたね。一緒でいきます。お、なるほど。いわゆる安武と、はい、よしとみ、はい、そして順院長と、はい、リュウジ、はい、そしてマネージャーです。これでちょっと楽しみじゃない。ああ、これ楽しみだな。それぞれちょっと一言ずつで、どうなんかな。確かに。安武どうなん。僕はまあそこそこ描けんじゃないかなと思ってますね。そういえば安武の絵ってあんまり見たことない、うん、確かにね、うん、披露してないね、はい、その絵をね。なんか強そうな感じする、ね、まあ確かにな、まあ、なんせ吉富がいますからね。確かに吉富の絵ね、はい、ちょっと先行っちゃおう。吉富実は絵めっちゃ上手いんだよね、うん、はい、いや多分専門的な技術はないんですけど、うん、まあ好きで今保険に加入中です。はい、一旦の保険加入するやん。最近ちょっとね、どのチャンネルで喋ったかも覚えてないんだけど、ヨシトミが保険加入しがちですよね。絵心はある。絵心はある、はいはい、言うわ、めっちゃうまいから、ね、うまい、はい、一応今日はベレー帽かぶってきたんで。確かに絵描き帽子すごい感じます。感じ出してますね、はい。リュウジどうなん。僕絵は正直あんまりうまくないんですけれども、これはそんなにうまくてもしょうがないじゃないですか。スピードがそうやな、確かに、はい、自信はありますね、うん、だから俺タイプやかもしれない。そうそうそう、はい、速さでね。リュウジたちが、ね、下手くそそうやね。そうですね。絵はジョンさん、僕もあんまり絵は自信ないんですけど、そんなに、うん、でも早く描いて伝えるってことはちょっと頑張ろうかなと思った。じゃあひょっとしたら、はい、ダークホースかも。確かに、うん、ジュンと、はい、リュウが、うん、でもこれ伝わらなあかんからね、うん、本当に。でも仲ええもんな、2人。はい、あ、俺と嫁さっくんの時もそうやったら、俺もうとんでもないミスしたけど、いやもうめちゃくちゃ笑った。でもあのミス一回置いといたらさ、うん、すごい数いってた。まあ確かに速さはありましたね、うん、だから分かんない、この2人も強いかもしれない。あ、うん、はい、マネージャーは苦手です。苦手苦手苦手ですよ。これね、木島君の絵が見えるのが楽しみですね。本当に苦手です。苦手やな。もう全然ないですね。駆け田は俺ね、まだ分かれへん。おどうだろう、意外といけるんじゃないかな。おお、いいね。いいですね。意外といける、うん、楽しみだな。めっちゃ楽しみやな、はい、というわけで、うん、メイン同様、はい、まあ、このチームで行くんですけども、順番ですね、はい、決めていきましょう、はい。代表者がじゃあ、はい、1番、2番、3番というか、まず予選です。予選、はい、メインと同じで、予選は3分、はい、決勝5分でやりたいと思います、うん、なるほど、はいはい、代表者誰いきますか。どうします。いやもう竹さんやってください。行きますわ。はい、竹さんと、あ、じゃあ僕、ゆうさんと、きじさん、はい、はい、せーので引いてください、はい、はい、順番です。せーの、ドン。おい、あ、さあ、1番、安武よしとみ、2番、リュウジジュン、3番、マネージャーです。おー、はい、おー、いい順番です。いい順番で、はい、というわけなんで、一発目、安武義富以外の、はい、メンバーは別室へ入れて、はい、対決スタートということでございます、はい、せーの、お願いします。ちょっと控えめやったふわっと。さあ、というわけで一発目は安武義富コミティでよいしょー。よいや、もう始まるのかと思って目隠さないから。あ、ってことは先行は、そうなんすよ、やっぱ僕が行きます。はい、行くっていうことで、はい、よしとみ行きます。めちゃくちゃうまいからね。うまいね、それがどう出るか。絵心があるだけです。わかりました。いける。頼んだよ。やります。3分ね。はい、じゃあ今からお題発表します。はい、安武は目を閉じてください。はい、もうすぐ行くからね。はい、了解です。お題は、はい、こちらです。よーい、スタート。はい、頑張れ。あ、間違えた、しゃもじだったこれ。おいおい、嫌いな。おい、溶けな気がすまんねえ、あれ。いややわ。だからキッチンでガチャガチャしてる。爪ちょっとお玉取ってきて。溶けいらんねん。うまい。はい、うま、はい、はい、なるほどね。うまいな。なるほど、うまい、はい。ちょうべ、ちょ待てよ。あれあれあれ、嘘やろ、わか
張るでしょ。ちょっと待てよ、ちょっと待てよ。いや、分かってるんですけど。なになに、え、マジで何してんの。あー、ちょっと待て、パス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 。なにえぇ、ー、やばー、まさかの、まさかの、えぇ、ー、点々じゃなくてもいいのよ。えぇ、ー、あ、そっか。何言ってんの、最悪。これはやばい、これはやばいです。あ、危ない。見たことあるやつだ。ちょっと待って、どうしようかな。はい。やべ、ちょっと待って。間違えた。あー、でも間違えた。これ繋がらなかったら終わりやから、ね、そうよ。はい、ありがたいこと。そうね。あ、大丈夫、大丈夫。おぉ、1分前。おぉ、もう1分前よ。はい、はい、おぉ、まあ、おぉ、うわ、早っ、うまい。はい、おぉ、じゃあ、2列目いってもいいかも。うん、こっちね。頼む、頼む。おぉ、うまいな。うまいな。はい、はい、はい、うまっ。おお、素晴らしい。はい、うん、どうなる。ちょっと待てよ。そっか、そっか、ちょっと待てよ。そっか。そうだよね。10秒前。うわ、矢印まで書かなかったんだろうな。え？終了！違う、間違った。ラストはなしですね。なしですね。うわ、なるほど。ちょっと答え合わせ楽しみ。楽しみ。俺ちなみに、はいはい、1個目分かってない。ああ、これね。うん、おお、うん。1個目からいきましょうか。はいはい。はい。お題は、こちらですね。はい。はい、じゃあ、吉富さんお願いします。はい。こちら、耳です。うん。はい。はい。はい、ミルクです。あー、はいはいはい、うん、分かってんねや、うん、で、栗、すごいな、リス、はい、スイカ、カメ、はい、メダカ、はい、カエル、ルーマニアだったんですけど。あー、なるほど。書いてたら分かってたわ。でも最後矢印書いてないので、はい、なしということがあります。はい、結果は8ポイント8ね。まあまあまあ、うん、ていうかすごない、これメインもさ、うん、確か8ポイントじゃなかった。そう、89ぐらいですよね。常家が8、はい、うんうん、じゃあ優秀な方ってことですか。いや、常家は負けてるから。そうだよ、8でね。そうだ、確かうちとトンボンとこは9とか、ね、そうです、そうです、そうです。でこれぐらいの数になるのかな。いや、ちょっと 2個目 なんだったんですか。やあれひどかった。ミミズで、はい、で、ルールはもう説明してるやん。そうそうそう、でも数でもいけるのしてるのよ。いや、もう彼ズーじゃないとあかんと思う。なるほどね、テンパりました。最悪の。もっといけたわ。もっといけてたかもね。それ俺もテンパって変な絵描いちゃったし。これミルクって分かったよな。いや、これね、字描いたらよかった、うん、俺水とかかなと思って。おー。確かに、はい、吉富のテンパりがどう出るのか、うん、うん、結果は8でした。はい、はい、続いては、うん、リュウジ准院長かな。はい、はい、さあ続いては准院長リュウジペアでーす。よろしくお願いします。というわけで来ましたね。はい、はい、まずはお二人に、はい、安武吉富ペアの結果をお伝えしたいと思います。お願いします。結果8ポイントです。8ポイント、うんうん、はい、これはもうお二人も知ってると思いますが、はい、メインで常家が、はい、出た数字が8でした、ね、うん、はい、これぐらいの数字になるんじゃねえかとなっております。二、はい、人が自信があるということで。あります、ありますね、はい、どっちからいきますか、はい、僕が先行。お願いします、はい、順先行、はい、頑張ってください。はい、はい、めっちゃ楽しみ、楽しみ、はい、さあそれではすぐ行くからね、お題が、はい、はい、
お題発表いきます。リュウジは目を伏せといてくださいね。はい、お題はこちらです。よーいスタート。はい、伝われ伝われ、うまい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 、はい、おー、いきます。はいはいはい、あほぉ、はい、おなんだろうこれ。なむすい、これパス。はい、すみません、ごめんごめんごめん、パスの方がいい。すみません、なんだろう今の怖かった。リュウジ、リュウジ、すみません、ちょっと待ってください。大丈夫、落ち着いて考えて、リュウジ落ち着いて、そうね、やっぱ変な話、リュウジもパスでもいいんだよ。パス、すみません、パスパスパス、振り出しがこれパス。こんなことある、こんなことが、なんだろ、めっちゃおもろいやんこれ。いけた、わかった、よし、これにしよう。ああ、なるほどね。よっしゃ、あ、待って、わかりにくい、こうだな。はい、あ、危ない、ありがとうございます。1分前、はい、OK です、あります。やばい、いや、わかります、わかりますけど大丈夫、リュウジ出てこない、苦手やすいません、リュウジ大丈夫、リュウジ頑張れ、すいません、なんだろう、死に取りだ、パスでもいいよ、パス、すいません、パス、パス、これパス、洗いたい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 、何これ、なんだろう、何これ、10秒前、来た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 、あー、わかるかなこれ、はい、あります、10秒、これマジでいいか、これマジで、こんなことある、こんなことありました、すいません、これはしりとり史上こんなことありました。いやー、おもろい、すごいぞ、ちょっと、はい、まずは、はいはい、結果からいきます、はい、そうしましょう、ちょっと待って、こちら、卵です。細いな、はい、でも、これ1ポイントはゲットですから、はい、順調リュウジ結果1ポイントです。いや、やった、何してんの、何してんのよ、3分間1個もつながって、こんなことあります、俺初めて見ましたよ、しりとりで、整理したい、はい、整理したいっすね、さすがにね、1個目の絵、ちょっと軽く描いてくる、はいはい、1個目ね、うん、そうそうそう、1個目、1個目こんなんだったわ、そうそうそう、うん、これね、はいはい、こういう感じでしたね、そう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 、なんか魚みたいな感じですね、そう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 、描いてた描いてた、あれ何だったかまず聞きたいんだよ、あれ言っていいですか、あれは鯉です、あー、鯉か、あー、なるほど、なるほど、鯉ね、はい、鯉か、あー、あれはでも分かれよ、ね、はい、確かにまた2匹描いてるところでなんか意味も出ちゃうみたいなね、ところもあったかもしれない、鯉で結局パスしたんやったっけ、パスしましたね、で、その後リュウジがタッコの甲が出てこなかったんだっけ、そうですね、出てこなかったです、出てこなかった、はい、で、パスって言ったよな、パスって言って、で、チョンが何書いてるの、過去一回消えて、うん、その後に書いたのが、うん、あ、これです、それよ、はい、これね、これこれこれは、
これじゃダメだから、もう調理したたこ焼きです。そう、それ分かった分かった、はい、分かった分かった。爪楊枝刺してたよね。爪楊枝刺しました、はい。これ分かりやすかった。リュウジはこれは、これはたこ焼きって自分は分かりました。分かった、はい、はい。でも、あの木が出てこなくて、うんうん、自分の、うんうん、しりとりの木から始まるえしりとりで木から始まるのが一個も出てこなかったよ。そうですね。お前、天才だな、お前は。すいません。いや、全然分かったんですけどバズって言って結局、うん、これなんでこれです、はい、はい。というわけで、はい、順位長リュージペア、はいはい、予選落ちこれ確定です。確定か、確定ですよ。分かんない、分かんない。ひょっとしたら記事掛けが1かもしらんし、はい、ひょっとしたらゼロかも矢印書き忘れちゃって、はい、一個も出ないみたいなのあるかもしれない、はい、あるかも、はい。お疲れ様でした。ありがとうございました。始めます。さあ、というわけでラストですね。キジかけペアでーす。よいしょー。キジマくん、かけたくんにお知らせがあります。はい、まずは、はい、安田義富コンビ、うん、はい、結果が8でした。おー、すごいです。8ポイントですね。8ポイント。そしてなんと、はい、リュウジ・順位長ペア、はい、衝撃ですよ、はい、1です1ですか。いけそう、そこはいけます。1ポイントです。いろいろありました。これはもう動画をご覧ください、はい、そうですね。かなり面白いです、はい、はい。なので、うん、キジかけは2ポイントゲットしたらもう決勝進出、はい、1しりとり成立させたらもう決勝進出ゼロだと思います、はい、うん、はい、そういうことですね。気はだいぶ楽だと思います、はい、はい、頑張ってください。はい、ちょっと絵が苦手なんで先にかけた、はい、あー、かけだくんから、はい、じゃあかけだくんから、はい、はい、お願いします。お題言ったらすぐ行くからね。はい、お題はこちらです。よーい、スタート。はい、あー、うまい。おお、矢印、矢印、はい、はい、これね、はい、はい、あ、はい、あ、ちょっと待ってください。あれはい、よー、いた、いた、いた、はい、え、え、え、パスもありだからね。さあ、どうする。二文字しか書いてない。え、すいません、ちょっとパスでもらってあれ、あれ、これちょっと待ってくれよなんでこんなこと、なんでこんなことなの。パスもあるよ。いや、パスじゃなくて大丈夫です。矢印、はい、はい、え、あ、はい、you
かの、はい、木島くんの、はい、ルゼンまさかでしたね。おそらくそういうことでしょう。はい、はい、続いきましょうか。はい、まずは影田くん、クジラ、はい、はい、こちらランドセルです。はい、ランドセル、はい、ルビー、ルビー、はい、ビールこれでもどうなんでしょう、トンボさん、はいはい、ルビーはビールいいのかな。まあいいじゃないですか、うん、ね、うん、いいんじゃないですかね。いいと思うけど、はい、ルビーのビールいきましょう、うん、というわけで記事かけは4ポイントでーす。ありがとうございます。ちょっと1個だけいいですか。はい、まずクジラの後の、はいはい、木島くんなんか書いてたよ、はい、あ、確かに確かに、書いて、確かになんか変なクジラの後ね、うん、はい、そうでいいよ、うん、これですよ。ここシンプルなね。わかった、わかんないです。俺はこれかなっていうのは1個ありました。教えて。いいですか、言って、うん、ラムネ、ラスクです。お前いい加減にせえ。お前いい加減にせえよ。いい加減にせえ、本当に。お前すごいものか。そうで、ラが全然出てこなくて。もう確かにラちょっと難しい。ラは難しい。ラーメンとかそういうもうんで終わるものが。なるほど、なるほど。おそらくプレイヤーたちは、うん、メインチャンネルの結果を見てるから、うん、避けてんだよね、多分。そうですね。ラッパとか。うん、確かに確かに。そうでしょう。あまり。うん、そうですね、かぶらないようにそれがちょっと難しくしてるのかもしれない、かもしれない、はい、うん、でも予選突破です。よいしょ、おめでとう。決勝戦でーす。よいしょ。横には敗者が横並びで座っております。伝説の1ポイントこれ伝説ですね、もはやね、はいはい、まああんまりねみんな知らんと思うけど、はい、あ、さっきちょっと伝えちゃったんだけど、うん、1ポイントやったね、はい、先ほどしとみには伝えたんだけども、うん、リュウジのあんな顔なかなか見られなかった。うわぁ、めちゃくちゃテンパってた。本当ですよ。一部のリュウジファンの人たちは喜んでくれた。あれ歓喜ですね。あ、さあ、はい、決勝戦です、うん、はい、順番を、はい、いただきますんで、代表者がそれぞれ引いてください。お願いします。じゃあ、しとみさん、はい、ぐるぐるって混ぜちゃって、それはい、クイズにね、はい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 、じゃあちょっと上に上げて、はい、はい、じゃあ引いてください。せーの、はい、せーの、はいはい、わあ、1番、あら、またはい、出ました。よしとみやすさぎが1番、はい、生地掛けが2番、うん、はい、高確率でよしとみやすさぎが勝つそうそんな言わないでまだわかんないで、そんなに見てないからさ、まだわかんない。木島が結構ぶっ飛んでるそうなのよ。そうなんすか。俺はちょっと動画見てもらいたい。でもね、かけたぶんやっぱうまいから、うまい、うまかった、うまかった、非常に楽しみ。確かにベレー帽かぶってますもんね。これベレー帽じゃねえか。すいません、あんま見えないよ。よしとみさん全然見えない。ごめんなさい。すいません。今のボケは予選落ちと。さあ、はい、決勝戦は5分となりますので、はい、頑張ってください。はい、はい、さあ、それでは決勝戦、はい、頑張ってください。はい、はい、順番は安武が後、吉田さんからいきます。ああ、先ほどと一緒。はい、余裕ありますから、5分ですから、はい、頑張ってください。はい、はい、それではいきます、お題、はい、こちらです。よーい、スタート。頑張れ。よっ、ちょっと、あれ、やっ、ペンが気持ちが悪い。いらんぞ。こういうのいらんぞ。そろそろ嫌われるんだよ。あー、ちょっと待ってよ、ボケでわからんくなってきた。何してんねん。頑張れ。書いてる？書いてる、書いてる。頼むよ。はいはい、なるほど。うわぁ、手がロボみたいになってる。おい、書きづらい。余裕持ってるな。もう肘掛けを舐め腐ってる。そうだね。ちょっと待って、ちょっと、あ、はい。ああ、あ、ちげちげちげ、危ない危ない。まあちょっとこれかな。
はい。はい。はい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 。おい俺いけるのか。お勝負しすぎた。いけるか。まずか。パス。パス。パスした。オッケー。オッケー。じゃあなんだ。じゃあこっち。はい。ああはいはい。あ、ごめん。3分経過。はい。そっか。ちょっと待てよ。そっか。ちょっと待てよ。あれ？そっかそっか。そっかの理由もよくわかんないな。いや、これは分かってるんですけど。そうですね。パスか、パスか。パス。わあ、パスした。パスしました。テンパル。あ、分かった。うまいねー。はい。うまい。はい。はいはい。1分前。いや意外と大丈夫かこれ。やばい、画力がない。やっぱり上手い人って時間かかんねん。あと画力がない保険加入いただきます。はい、ありがとうございます。ディテールにね。そう。ちょっと長いな。いや、もう分かってんだろ。絶対。もう絵の自慢だもん。はい。はい。これどうだ。うまっ。10秒前。はい。矢印書いたか。ギリ書きましたね。素晴らしい、滑り込んだね。うん、はいはいはい。さあ、ではまず結果からいきましょうか。はいはい。吉富さん、こちらは、はい、けん玉。はい、はい、上手。マクドナルド。はい、はい、ドーナツ。はい、はい、ツリー。はい、はい、リンボーダンス。はい、スカート。トンボ。はいはい。というわけで合計、うん、7ポイント。おー、いやいや、いいじゃないよ。下回ってんの予選を。ちょっとこれ裁判ですよ。いや、これ裁判ですね。完全にリンボーダンス裁判です。リンボー裁判ありますよ。絶対ここまでかかんでも伝わったのに。そうですね。視聴者の皆さんに絵が俺かけるでしょアピールタイム入りました。入りました。ちょっといいです。どういうことですか。はい。いや、どういうことですか。いや、要はこのルールってスピード対決なわけです。そうです、そうです。伝わればいいんですよ。はい、数いかなきゃいけないんですよ。うん、はい、でもあなたはもう残り何分とか言ってるのにもかかわらずゆっくり上手に書いたじゃないですか。いやいや、うん、はい。どういうことですか。なんかいろんな人が見てくれてるので、はい、ちょっとじっくり書いてしまった。おい、これだって下の炎とか絶対いらない。いらねえよ。いらねえよ。ここね、
なんだったら手に持ってるのもいらなかった。いらない。これもいらないですね。めっちゃうまい。うまいうまい。でも伝わりますよね。伝わる伝わる。うん、で伝わるよ。伝わる伝わる。うん、いやーこれはちょっと下回ったからね。いやこれどうなる、分かんなくなりましたねこれ。やばい。分かんなくなりました。うん。記事掛けが一体どんな結果になるのか、はい、もうトンボとヨシトミは現場で見てていいんでね、はい、はい、はい、それでは記事掛けに来てもらいましょう。トンボとヨシトミって言ってたんだ。ヤスタケワイ、あれトンボ言ってた俺。ヤスタケとヨシトミね、はい、失礼しました。はい、さあラスト記事掛けでーす。よいしょー、はい、でもね、ヨシトミヤスタケペアの結果を報告させていただきます。はい、はい、ヨシトミヤスタケは7ポイントです。意外と少ないよね。そうなるよね、はい、そらそうなるよね。途中で、はい、吉富選手の自慢入ったこの成績になったのかなと思いますが、はい、これあるよ。そうですね、はい、ちょっと頑張りたいと思います。どっち行くの先行。あの駆け出すのが、ああまた駆け出しが、わかりました、はい、うん、じゃあ入れ替わってください。はい、楽しみ、ここで見んの、うん、さあ、それではお題いきますよ。はい、お題はこちらです。よーい、スタート。はい、早っ。あ、え頑張れ。あ、あ、これもダメだ。あれあれ、なんだなんだ、どうしたどうした、あれあれ、あ、すいません、すいません、キジマさんすいません。キジマさんすいません、キジマさんすいません、シンプル謝り。あ、はい、はい、かけだくん確かに絵の上手い人にタッチしてるね、うん、はい、はい、すいません、パスで。うわぁ、これパスか。いいぞ、いいぞ。何だったんだ、何だったんだ。どこ凝ってんねん。何これ主体してる。ああ、はい、ああ、うわうわって言った。T シャツにしたいな、うん、これかわいいな。かわいい。3分経過。はい、あるじゃない、これはあるんじゃ、あるぞ。木村さん、すいません。なんだこれ。なんだこれ。なんですかこれ。すいません、申し訳ないです。パスだ。これ伝説のあるかも。これあるぞ。あるな。あるぞこれ。龍二潤が作ったあの伝説。伝説再び。
ああ、もう書いてる。なくなってきたよ。しかも、書けるのもあるからね、書ける書けないも。絞り出せるか。何見せられてんだよ、これ。頑張れ。1分前。もう、ね、もうここもパスちゃうか、これ。何これ。何これ。これも。そうか。これ何これ。文字変えてもらうために。文字変えてもらうために戻りパスみたいな。も戻りパスありなんですか。あるよ。パスで。こんなことが、こんなことが。全部消して、全部消して。戻りパスって。何戻りパスって。別に戻りパスしなんか。何これ。おいやばいぞ。ほんまやばいぞこれ。何これ。新たなる伝説生まれるよ。10秒前。うわあ、すみません。これ、あ、はい、はい。あ、終了。ちょっと待って、新たな伝説が生まれる。何これ。これ決勝戦ですよね。これ決勝戦ですよね。はい、この大会で、はい、二度と同じ大会は開かないと決定しました。はい。とりあえず行きましょうか。はい、竹中君こちら、はい、あの最初フラだったので、はい、双子、はい、双子ね、はい、というわけで、はい、そうですね、肘掛けコンビ、はい、はい、1ポイント何して何してん優勝吉富安竹ペア、やったやったじゃないよ、全然やったじゃないよ。何これちょっと待って、何これ、ちょっと1個目が分かってたよね。いや、吹き出しか、うん、セリフかちょっと迷ってたんですね。あー、あー、なるほど。それで自分が、まあ、最初吹き出しで、うん、死に関するものを何個か書いたんですけど、うん、あ、何書いてた。いや、俺も分かんなかったんだよな。一番最初が思想です。あ、思想は俺分かった、うん、あ、俺も思想は分かったな。これ書けたが分かれになって、ナソが、思想が、うん、思想は分かったよ。その次に書いた、あの、顎ひげ生えたな。そうそう、あの可愛いやつ、まあ、白熊です。あー氷の上に乗ってたもんね。はい、氷の上に乗ってて、なんで顎ひげ生やしたの。あ、牙です。牙鼻とかじゃなくて牙です。あと1回、あれ白熊か、多分、多分消したんですけど、うん、多分シマウマ描いてるんですよね。え、そうなんや。あ、マジ気持ち悪かった。だからこれ、木島安竹ペアやったらいけたかもしれない。あー、確かにね、読み取れるからね。それでちょっと詩を書いてるのに、詩やないかもしれないと思って、あ、セリフだったかもしれないと思って、なるほどね、もう一回書いて、あの、死かどうかを確かめた。そうか、だから戻りパスっていうのが出たんだ。はい、はい、で、ゼロの可能性あるなと思って。なるほど、ね、ゼロと1の。いや、面白かった。いや、これすごいですね。違う、これ、はい、こんなスローな大会じゃないいや、そうそう、そう、テンポよくバババって書いてくるんですよ。そうよ、そうなんよ。全然ワクワクしなかったもんだからちょっとこのままじゃ無理だから、ちょっと僕のこれ、わがままなんですけど、うん、カジサックめっちゃ早いでしょ。俺早いよ。早い。で、トンボさんもスピードあるじゃないですか。ああ、そうね、カジトンペアのちょっと見せてもらった。あ、確かにいいね。いいですね。それがこういうやつだよっていう。なるほど。見してやろうか。見してやんよ。全員ソファー座りやがれ。座れー見たいの。俺たちの絵しりとり見たいの。ちょ、見たいというか、もうそういうやつですからね。いいっすか。いいよ。ありがとうございます。3分でいい。え、3分で十分だよ。3分で15個書いてある。すごっ。なんか言えよ。お前なんか言えよ。どっち行く。じゃあ家事行っちゃいなよ。 OK, okay. もう俺二度と同じミスはしない。頼むよ、それはお願いしますよ。はっきり言うとく、もう先に言っとこう。もしもノが来たら、はい、ノグソを書く。ノグソ宣言やめてくれ。行こうか。ちょっと見せてくださいよ。おし、おしゃい。ではこれだから、やっぱりみんなもそうやったけど、メインで書いた流れみたいなのをやめようよ。まあそうですね、それはさすがになしよ。1個ぐらいドーナツもあったけど、1個ぐらいはいいやめて、うん、そうですね、うん、オッケー、はい、それではトモさん、目を伏せてください。お題3分だよ。はい、うん、3分じゃあ測ってください。お願いします、はい、ではお題はこちらです。よーい、スタート。いいよ、早い。
はい、うん、パス。え、なんだよ。ええ加減にせよ。何書いてんねん。あれちょっと、会社、はい、はい、お前、一回転にせよ。何これ、マジで。お前さ、これパスパスパス。何これ、おい、何これ、お前はほんまに、ちょちょちょ、あれがないな。じゃじゃ、もっともっとあるでしょうが。もっと、はい、ちょっとか、ちょ、あー、そういうことね。あ、はい、はい、わかるよ。あー、なるほどね。そうね、オッケーオッケーオッケー。はい、はい、おおおおはい、はい、おおそうっすね、そうよそうよ、はい、いくよ、はい、はい、空、はい、らっきょう、はい、馬、はい、マリオ、はい、鬼、うん、ニンニク、うん、靴、はい、爪、はい、メダカ、うん、貝、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10個。よっしゃー、すごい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 やん、すごいよ。3分で10ですもんね。それで、そういうことや。そうそう、まあこのテンポ感ですよね。これこれや、はい、これやね、これがちょっと足引っ張られたけど、ちゃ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 、こっちやこっちや、こっちのセリフや。何やったのこういうの、このやつ、このなんか笑っとった。いや、あんな分かるよな。なんすか、だって鬼で、あれニンニクでしょ、はい、クマでしょ。なんでクマ笑ってんだよ。クマ書いてみ。ちょ、お前それで言うたら、うん、なんで馬笑ってんの。こいつ3回くらい出てきた。こいつの顔似てんのよ。いや、クマでしょ、あの流れで言ったら。ちょ、鬼じゃん。鬼じゃん。鬼やん。いやいや、耳やん。こいつ入ってきてるやん、ここに。あ、ここね。うん。じゃあもっとさ、口角とかさ、ちゃちゃ、わかるやん、クできてんねんから。うん、じゃ、く、く、それ以外で何がおるよ、これ、く。いや、なんか、だから、わかん、わかんない。なんか、架空のなんか、そういうキャラクターとか書いてある。なんでここで俺、架空のキャラクター。オリジナルキャラ。わかんなかったわ。でもさ、いや、すごいすごい。言ってるでしょ、うん。そうそう、10は言ってるわけだから。そうそう。この辺拾ってんのとかいいでしょ、これはナイス、ね、これはね、嬉しかった。見てもらいたいのは、うん、俺の書くスピードを評価してほしいのよ。そうっすね。あー、スピードね。俺、多分、しりとり得意なのよ。うん、あー、しりとり自体が絵は下手だけど、あ、ね、こんなんとかもう吉富レベルだもんね。どこがだよ、どこがだよ。靴足描いちゃってる、こんなもん。いや、勝つだろ。普通だろ。ほんまは俺ここまで行きたかったんだよ。
あーなるほどね、なるほどね。でもあなるほどなるほど、これはもう絵の自慢になっちゃうから。あ時間もありますしね。絵の自慢。馬の尻尾豚みたいになってるけどな。いやでもよかった。そうやな、素晴らしい。こういうことや、こういうことですわ。こういうことや、そういうことや。これのスピード感と画力を合わせた競技をしたかったんですが、はい、おそらく、最終回です。最終回でした。ありがとうございました。最後まで見ていただきありがとうございます。インスタグラムのフォローお願いします。 X のフォローもお願いします。 TikTok のフォローもお願いします。またお会いしましょう。